じゃあご開帳しましょうか。焚き火でフグ雑炊。おお、いいじゃん。いいんじゃね。と良さげじゃない。焚き火でフグ雑炊ですね。良さそうですね。いい感じでできたんじゃないでしょうか。じゃあいただきますか。今日の締めだね。なんか美味しそうだね。なんか上手にできたわ。いただきます。なんかご飯がしっかり出汁も吸ってから美味しそう。ちょっと熱々だろうな。ちょっと熱々すぎてちょっと口の中に入れるのちょっとためらうんだけど。猫舌の理学さん。いただきます。あったけ。ちょっと薄味だけど